はい、皆さんこんばんは。こんばんは。こちらな。はい、鳥越アズーリ FM 始まりました。プロレスリングフリーダムズ冠番組、ファイトフォーユアフリーダム。はい、今日は第1回ということですね。今日から始まりました、プロレスリングフリーダムズ冠番組、ファイトフォーユアフリーダム。MC はですね、私、プロレスリングフリーダムズ選手権代表、佐々木隆が務めさせていただきます。そしてその記念すべき第1回のゲスト、いやゲストではないですね、今日今さっき任命されましたサブ MC 吹本健二さんです。はい、どうも、特別ゲストの吹本です。よろしくお願いします。いいですね。はい、はい、これからですね、また毎週金曜日この時間にですね、フリーダムズ冠番組でやらさせていただきますけれども、まずこのスタジオの中ですね、コロナ対策、しっかり行っております。商品名、トレールっていう、なんか、オゾンが出てるものをね、あるらしい。これかな？オゾンを出していて、で、スタジオ内の消毒や換気なども、しっかり行っております。ね、コロナ対策バッチリの中で行わせていただきますので、はい、皆さん、安心して聞いてください。ね、よろしくお願いします。お願いします。はい、まあ、第1回目のゲストがですね、吹本健二さんということで、はい。はい、まあ、なんかね、僕とね、吹本さんがこうやって第1回を飾るのも、ね、なんか不思議に思う方もいるかと思うんですが、なぜこの第1回のゲストが吹本さんかと言いますと、はい。はい。このプロレスリングフリーダムズと、鳥越アズーリ FM を繋いでくれたのが、実は吹本さんと。あ、そうなんですね。はい、そうなんですね。なるほど。はい、ということで、その辺ちょっとご説明いただいてよろしいですか。そうですね、私の、はい、妻が。お妻、はい。以前働いていた奥様ですね、はい、奥様の働いていた会社に、はい、来てらっしゃったのが、はい、なんか取引があったのが鳥越アズーリ FM の高橋さん、高橋さん、はい、まあ、女性の方なんですけども、はい、奥様ですね、はい、奥様ですね、はい、はい、でなんかその蛍光灯、うちでよく使う蛍光灯を、はい、なんか外したりつけたりとか、はい、そういうなんか業務をされてるらしい、ね、電気屋さん的な。そうですね、はい、はい、で蛍光灯があるということで、うちの妻がそれをくれよと、うん、くださいと、はいはい、なんでですかってなりますね、はい、うちの主人が、はい、ちょっとお仕事で使うのでという形で、蛍光灯を、うん、そうですね、その高橋さんに大量にいただきまして、うん、はい、はい、でその縁で、フリーダムズの会場にも試合を見に来ていただくことになりましてですね、はい、でそういうつながりがありまして、はい、はい、旦那がデスマッチファイターなんですってことですか。あ、そうですね、はい、デスマッチで蛍光灯を使うという、はい、ことがございましたので、はい、そういう、まあ、蛍光灯いらない蛍光灯くださいあ取りに来ますみたいな関係だったんですけども、はい、でこの度その鳥越アズーリ FM さんが開局するということになりまして、はい、でいろんなプロレス団体とか、うんうん、プロレスの個人の方が、うん、結構冠番組を持っている持つということなんで、はい、でなぜか僕、なぜかというか僕に、はい、お話が来たわけなんですけど、はい、それがね、あの高橋さんから説明を聞いたんですけど、いまいち僕分からなくてです、ね、うん、なるほど、はい、もうめんどくさいところは全部代表に投げてしまえと、はいはい、佐々木隆というものの電話番号なのでこちらにお願いします勝手に番号教えんなよまあでもおかげでね、はい、こういう番組を持てて、はいはい、全部吹本さんのおかげですよ。でしょ、はい、でしょって、はい、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、言っときますけどね、吹本さんね、あのこれサブ MC ですからね。それはもう、はい、はい、だからあのもし俺が忙しくて来れない時とか、はい、なんかあったらもう全部あなたがこの番組仕切るんですよ。もちろん、はい、はい、今日はでも、はい、第1回平田と2人きりとかで仕切れて喋れます1時間。いやそれはもうやっぱりね、はい、平田とはちょっと厳しいんじゃない。よろしくお願いしますよ今日はあのいつものビールないけど大丈夫ですか、はい、あ大丈夫です。はい、今日はちょっとだけ飲んできましたんで、はい、今日まだね、はい、あの平田とあの香取が 2AW 後楽園からまだ到着してませんけど、何やってんだこの野郎、はい、今から電話してビール買ってこさせればいいんじゃない大丈夫、
あ、大丈夫です。とりあえず、はい。じゃあ今日はじゃあビールなしで。はい。まあ酔っ払ってね、あのわけわかんなくてあのマスク脱がれても困るからね。マスクマンじゃないけど。マスクマンじゃないか。そういうこともありましたね。いましたね。はい。はい、じゃあまあそんな感じでね、始めていきたいと思います。皆さんよろしくお願いします。はい、お願いします。さあまずはですね、はい、すいません、すいません、来た、来た、遅い、遅いよ、お前カメラカメラカメラお前なんでお前黒パン一枚なんだよ、すげえなお前、 2AW 後楽園がそのまま来たの、はい、このままちょっと急ぎで来ました。どうしようか真ん中に、じゃあ俺、いやこんな、なんか暑苦しいわ、カトリこっち自分、じゃあ失礼します、はい、お前はなんで着替えてんだよ、いや全然着替える時間ありましたよ全然着替える時間あ、そう、カトリは着替えて、なんでお前黒パン一枚なの、どうやって来たんだここまで、いや駅であんまりこういうのは良くないですよね、そう、あ、駅から歩いてきた、駅からそう遠かったですね、はい、なんか急に温度上がったな、これ空調とかないですよこれ、急に暑くなったぞ、大丈夫、寒ない、もうちょっと季節的に肌寒い、はい、じゃあちょっとせっかくなんで、はい、第1回の自己紹介お願いします。はい、はい、プロレスリングフリーダムズの平田智也です。よおいおいおはい、イーグルプロレス所属の香取です、よろしくお願いいたします。はい、お願いします、拍手。はい、じゃあイーグルプロレス所属のじゃあ香取くんがね、はい、なんでこのねフリーダムズ今定期参戦して、またねこの今フリーダムズ T シャツも着てね、今日フリーダムズ代表みたいな感じで、ね、試合にも出てくれたかです、それにちょっと軽くご説明いただいていいですか。あ、自分がですか。はい、ですね、はい、とあるうちの興行の試合でですね、はい、吉田代表が、はい、高橋さんに香取を預けるというね、急に発表がありました。突然だったね、えっていう、はい、あの党の本人たちがえって二人ともそれからしたよねえって思いながら握手をしたんですけど、はいはい、でそれがきっかけで、香取をダムズで武者修行を行かせてくれって、はい、ね、代表同士の話がありまして、はい、握手しながらどういうことって確認したもんね俺は分からないですって握手しました、ね、はい、すごい笑顔なんですけど、まあ、要はこの香取が今からあれ3年ぐらい前だかな、そうですね、で彼のデビュー戦の相手を私が勧めさせていただきまして、これもイーグル吉田代表のご指名だったんですよ。あの栃木県で活動されているそうですイーグルプロレスさんの、そうです、的確な説明、はい、小山市を拠点にしてる活動している、はい、あのトランポリンの、はい、で有名な、はいはい、吉田和則代表から、なるほど、和則さん、はいはい、直々にあのデビュー戦香取の相手頼むわと頼まれて、でまあデビュー戦を終えて、まあその後もあのねいろいろ何度か呼んでもらって、で2度目のシングルとかがあってね、その後ぐらいにまあ香取を任せると、はい、なんでまあどういうことかなと思ったら、まあ試合で使ってやってくれと、まあ単刀直入なことで、うん、はい、まあ、それもあってね、まあ、あとなんかイーグルのあれでなんかデビュー戦の相手したらなんか一生責任持てみたい なすごいなんかすごい十字架を背負わされてやばいっすね、はい、それで、まあ、これはもう、まあ、俺からしたらもう息子みたいなもんなんで、そう、年齢的にもそうかもしれないですね、うん、はい、なんでもうやっぱちょっとこれはね育てたいなと思って今レギュラー参戦してるところです。なるほど、はい、頑張ってもらいましょう。怪我しないように頑張れよ。怪我したことないんで大丈夫です、はい、したことないよね、まさか、まさか病院にいてね迎えに来てもらったりとかしたことないもん、それまだ1ヶ月も経ってない1ヶ月以内にしてないですね、はい、ね、さあではあの4人揃ったところで、こいつはいいですか。いや、いいだろう、この裸のお兄ちゃん喋りたかったら喋っていいだよ、はい、本当に暑いですよね、ここ今暑い急に暑いですね。はい、じゃあここであの先日、つい先日ありましたの 10.4 フリーダムズ旗揚げ11周年記念大会、はい、はい、こちらのねあの感想をねそれぞれ聞いてみたいかなと思います。みんな自分のカード覚えてますか。はい、覚えてます。覚えてますか。はい、はい、じゃあまずは、第1試合に登場したじゃあ香取くん、はい、はい、カードは香取高弘バラモン衆バラモン K 組対正宗バンベールジャックバンベルネグロ組でしたね。ありがとうございます、はい、どうでしたか。いや楽しかったって言っちゃいけないのかもしれないですけど、うん、すごく楽しかったですね、まず最初に、うん、でやっぱバラモンさんたちと組むっていうのが自分なかなかないんで、楽しそうだったね。楽しかったですね。あの
異次元にいるかのようなね空間で普通にめっちゃなんか遊んでたもんな。遊んでましたね。馴染んじゃってましたね、うん、まあバラモン入りじゃねこのまま行っちゃ行っちゃよ、うん、行っちゃいますか。行っちゃえば行っちゃ行っちゃえ。いやで、うん、相手の正宗さんはすごく自分に SNS ですごい絡んできて。あ、仲悪いの？なんか悪いみたいですね。しばくぞって絶対に定型文のように使ってくるんですけど、ね、まあ、初めてそれで当たれたっていうのもありますし、うん、あとはネグロさんはいはい、自分ちょっと熊本で、お、あ、佐賀ですね、すみません、佐賀で一回試合で絡ませていただいたんですけど、そうなんですね、はい、その何の興行？正門さんの興行で、誰の正門さん、あ、ゼロワンにいた、そうなんです、はいはいはい、で、佐賀の、上田さんだ、そうなんです、大丈夫ですか、上田氏と、上田氏と、すっごい P ですよ、多分今の、なんでやねん、みんな知ってるよ、あ、知ってる、聞いてる人みんな知ってるよ、まあ、その興行で、ちょっと、うん、シングルではないですけど、当たらせていただいて、うん、でちょっとそこで悔しい思いをしたんでリベンジをしようかなっていう、まあ、その2つの気持ちでまず試合をしたんですけど、うんうん、まあまずその、ね、バラモンさんと組んだのが楽しかったっていうのが結果ですね。ね、今カトリが 21 です。21だよね、はい、あの自分より年下のやつと戦うことでめったないでしょ。いや本当にないんですよ、だから初めて、ね、バンベールジャック君がね言ってまだ15歳の中学3年生すごい21歳対中3だよ。先輩ずらしたちゃんとしました。中3からしたら21って大概大人だよね。先輩ずらしたしましたしました。21だぞって言ってきました、はい、ういうこっちは21だ結構こっちは46だけどねもうすぐダメだ。ちゃんとやったか。やってきましたよちゃんと。ちゃんとやらんと。あ、そう、試合前から伝えてましたから、ね、うん、21だよそういう圧をかけてた。圧をやりました。でも15歳のジャック君どうでした？これから伸びそうな感じは。いや伸びそうな感じすごくしましたね。前、うん、試合で見た時より全然やっぱ動けてるし、うんうん、ね、身長も伸びてたし。伸びてたね。伸びてましたね。本当これねコロナさえなければ本当この夏はあの夏休み期間を利用して本当メキシコに修行に行ってそのためのお金を自分で T シャツ、あ、なんならこれもですよ、忘れてた。お、そう、これもあのバンベールジャックのメキシコ渡航費に当たるための T シャツ代、バンベール親子の親子喧嘩 T シャツ、あ、今発売中の現在ね目下発売中4500円だったから、ね、いい値段するんですけど、いい値段しますね、はい、いい値段するんだけどそれはもうジャック君の夢に、ね、うん、かけるという、ね、みんな応援して応援しようっていう意味の値段ですからね、はいはい、かっこいいですよねデザインがすごく、うん、すごくいいと思う。あのグレープブレイン製ですね。なるほど、はい、私もお世話になってる、はい、あ、これもグレープブレイン製、そうなんですかこれ、あ、これも、そうなんですかこれ、みんないい、あれこれはカトリは、あ、これはあのコラソンっていうとこが作ってるフリーダムズ T シャツ、違うけどでもこれもかっこいいよね、うんうんうん、平田はこれは何ですか、これどうしたの、これはちょっとあのノコギリで切れちゃいましたね、はい、静岡でな、静岡で、はい、このなんか妊娠線みたいなやつはこれはちょっと太りすぎて太りすぎやん、はい、というわけで、なるほど、じゃあそんな平田さん、はい、ね、妊娠線の平田さんは後楽園は正岡大輔とのデスマッチ、はい、試合順じゃないじゃないか、はい、あれ試合順違ったっけ、試合順は多分僕らの方が早かった、あ、もう平田さんが今しゃべりたくしょうがない、あ、そうか、おしゃべりマシーン、おしゃべりマシーンだから止まったことないですから ね、はい、ね、どうでした正岡とのシングル初、初シングルですね、お、はい、どうでした感想は。感想ですけどもちょっと試合の途中でですね、うん、ちょっと記憶をなくしてしまいまして、うん、マジか、はい、あんまり試合を覚えてないんです。お、控え室でぶっ倒れてたの、はい、気ぃつけなあかんでよお前も、はい、すいません。でもあのサンセットボムで前は飛ば記憶飛ばしたよね大阪でね大阪で、大阪でこの二人の記憶を飛ばしたサンセットボム、 あれなんだったら杉浦徹もやってますからね、らしいね、技は危険ですね、あの奥の手正岡大輔のね、吹間さんジェリア平さん結局それで、ね、リング撤収しないで済んだもんね、はい、お前やでセコンドも使うと本当にいなかったですよね。大変もう。俺あんなデスマッチメインでした後にすぐ着替えてすぐ下降りてトラック積み込みやったからなお前。すいません。高速でした、ね、そこまで言う。はい、代表そこまでやってるのに、まあ、代表一番下の平田さんに控え室寝てたから、ね。ずっと寝てましたね。ほんまにこうやって寝てたもんな、足首立てて。ベンチに座って。ベンチに寝て。結構平気そうやな。
って。そうでもなかったんです。あ、そうでもなかった。ああ、よかった。そうね。よく次の日 LINE したらめっちゃ元気だったじゃん。次の日にはそうですね。まあでも脳震盪とかね、本当今は危険なんで。まあそうね。絶対良くないです。脳震盪。気をつけて。気をつけて。はい。はい、じゃあ、木本さん。はい。木本さん、自分のカード覚えてますか？さっき何やったかなって言ってたけど。はい。KFC タッグ選手権試合ですね。はい。パートナーは？パートナーは、カムイさん。はい。コンビ名は？ダブルケンジーズ。ダブルケンジーズってダブルな上に S もつくんだ。ケンジーズですね。確かにそうですね。ケンちゃん同士の、はい、はい、あ、ケンちゃん結構ね、いい連携とかも出たんですけどね、初公開の。はいはいはい、はい、どうでした？マンモスジャック組は。いやー、壁は厚かったですね、うん、もうあのケンジーズ行くんじゃねみたいなシーンは作れたんですか？あ、そうですね、そうですね。でも巨人とその以下2位ぐらいの差が結果的にはついてしまったんで、もうマジックか点灯。独走じゃねえかよ。そうなんですよ。あの2人結構マジックがもう点灯してる。点灯してるね。はい、一桁ぐらいにいってるんで。いってますね。はい、まあ、マジックの対象チームがどこよみたいな話だね。ケンジーズだとしたら、ケンジーズだとしたら、はい、マジック点灯してしまったなというような、うん、もう全勝しても追いつかないぐらいのね。そうですね、差がついちゃったもんね。自力優勝なくなったんで、うん、はい、これからね、このチームはどこがね、牙城を崩すんでしょうね。そうですね、本当にもうちょっとね、頑張ってもらいたいですね。この若い2人でとか行かないと ね、 いいね。自分ですか？うん、君たち行きましょうか。いけないですね。ちなみにタイトル挑戦の経験とかは？自分はないです。一切ないです。高橋さんと組んで覚えてた、挑戦したんですよ。よかった、これでないですって言われたら殴ってやろうか。 KFC ですか？ KFC から手が出ます、うん、当時チャンピオンは誰でしたか？同じです、ね、あ、そうなんですね。同じ、うん、あ、もう全然牙城を崩せず、崩せずでした。間違いなくマジックが点灯してますね、それは、うん、もう横浜 DeNA ベイスターズみたいな感じですね。似たようなもんだろ、お前も。中日が2位に来てね、まさかのね。はい、まあ、今年はクライマックスシリーズがないとはいえ、うん、とはいえ、ね、2位3位 A クラス B クラスだと。逆になくてよかったなっていうね。こんだけ差開いてさあ CS だって言っても逆に恥ずかしいね。そうですね、うん、でも佐野啓太の4試合連続。吹本さん、野球の話になってる。フリーダムズの話しないと。あ、そうなんですか。フリーダムズ冠番組だから、はい、フリーダムズの話しないと。危ない危ない危ない。そっか、これ野球じゃないんですね。野球の話になってる。危ない危ない。平田君危なかったね、本当に。気をつけてください、うん、気をつけよう。お前のせいやで。はい、そんな中で、ね、私私はですね、杉浦徹が待つキングオブフリーダムワールドチャンピオンシップに挑戦したわけですが、はい、まあ私も残念ながら王座奪取はならずということで、まあね、お互いベルト取れなかったです。木本さん、はい、木本さん、私のセコンドについてくれましたね。そうですね。あれはどういうチャレンジャー側の、はい、やっぱり40代組ってことですか？そうですね、いつもはね、あの杉浦側につくことが多いんですけども、うん、今回はやっぱりね、ベテランチームというか、はいはいはい、その前直前に組んだもんね。そうですね、うん、はい、おじさんチームの側として、はい、ありがとうございます。でちょっとセコンドもね、やっぱりいなかったので、そう、ね、あの日は、うん、はい、誰か平田が戦線離脱してしまったんで、代表が試合しない前引き返せ寝てたからね。そうですね。でもあの時、あの杉野はあのなんかロープのバインってエルボーで僕場外吹っ飛ばされた時に、はい、吹本さんさーっと僕に駆け寄ってくれて、はい、なんて言ったか覚えてます？なんて言いました？代表めっちゃ血出てますっつって。もう知っとるわって話ですからね。めっちゃ多分めっちゃ血出てましたね。めっちゃ血出てましたね。めっちゃ血出てますって、はい、まあ心配してくれてるんでしょうけど、ちょっと吹きそうになりましたからね。そうですね、血出てないって言った方がまだ安心しますよね。血出てますって駆け寄ってきて言われたから、なんかね、はい、だから何って。全く覚えてないですね。覚えてない、全く覚えてないですね。いや、ちょっと吹き出し、はい、試合中に吹き出しそうになったのを今ちょっと思い出しましたね。はい、はい、いや惜しかったですね。でも、はい、ちょっとまあ でもね、またね、次来月の後楽園も迫ってるんで、ちょっとまたみんなそれぞれ頑張りましょう、はい、まだねカードはメインカードしか出てないですけど、はい、まあ、それぞれまたねベルト戦線絡めれるように、はい、はい、頑張っていきたいと思います。さあここでですね、うん、まあ、せっかくね、遅れてきたとはいえ平田香取の2人が
スタジオに到着してくれたので、うん、今日何してたんや、はい、お前ら、うん、なんで遅れたん。今日はですね、あの 2AW、うん、後楽園ホールありまして、うん、はい、はい、ちょっと僕と2人で対抗戦してきました。お勝ったやろな、平田香取組で。対戦相手は誰だったよ。タンク長い若松組です、うん、おもっともっと上やって忘れてた。これでも今度の試合のやつなんですよね、うん、え、今日の試合どうだった。いや、もちろんね、うん、もちろんね、負けちゃいましたね。なんでやねん、どうしたんや。嘘。はい、2回目です。単体対抗戦だろ。2回目です。知ってます。知ってます。あ、そうか。いや、知らんじゃん、今2回目ですよ。なんで2回目やねん。2回目の反応じゃないですよ、それは。ちゃんと会場行って行ってました。ちなみに会場にいました。本当ですか。会場に行って、でも会場行って見た後に、あの控室に帰ってく君らを走って追いかけたもんな。代表が、社長が大丈夫かっつって、あれ大丈夫かの顔だったんですか。そうだよ、鬼の形相だったんで。俺は怒られるんだなって思って。怒るわけないよ、あんないい。俺なんならね、あのフリーダムズのあの旗を抱えて入ってきた2人見てちょっとうるっとしたからね。ああ、嬉しい、ね、こいつら団体背負って戦ってくれてるわっていうのにちょっと、ね、ちょっと泣きそうだったからね。カトリなんかフリーダムズじゃないのにも。ないのに。なんで一番持ってましたからね、フリーダムズのグッズを。平田さん T シャツ着て旗を背負った上にこっからタオルぶら下げてて、で途中でタオルピャッて投げたろ、うん、あれ誰でも拾わなくてずっとセコンドとかカメラマンに踏まれてたからアウェーですからね。そうなってきますよね。侍のカメラマンとかずっと踏んでたからな、ちょっと邪魔だったんですよね、うん、動いてる人。さあどうでした、感想をちょっと聞かせてくださいよ。いやちょっとそうですね、ちょっと初めてのタッグチームだったんで、こっちは。あ、そうなの。そうですね、ちょっとなかなか。違いますよ。ん、違いますよ。いや、6人タッグやりましたよ。2人ではってことです。俺でした、すいません。2人では初、自分の先輩でした。はい、となかなか連携とか、ね、連携がなかったってことね。うまくチームワークが。そうですね、まあ、これからだね。でもちょっとあったんですけど ね、いいところは。仲悪いやん、どうしたん。めっちゃ仲いいですよ。仲ええの。仲いいですよ。そうです、ね、年一緒ぐらいや。一緒ぐらい。と一緒ではない。電車の中とかもずっと無言ですね。そうです、はい、仲良くしろよ。どっちかというとカトリが後輩やな。全然後輩。敬語やな。敬語です。いや、僕客席で見てましたけど、カトリはなんかもう田舎のヤンキーみたいな、なんかこだま生きた感じがすごい出てて、よかったんだけど、平田はなんかもう昭和の大ベテランみたいな。圧がすごかったですよね。もう若手対決とは思えないような。日本プロレスの人みたいな感じ。豊登りみたいな。知ってる？ちょっと。カッポンカッポンって。カッポンカッポン。まあ俺も見たことないけどね。伝説でしか聞いてないけど。そうですね。なるほど。さあそんなね、 2AW さん、うん、まあ、今日対抗戦で残念ながら2人とも敗れたということなんですけど、はい、はい、2AW との全面対抗戦がですね、はい、10月25日の日曜日、はい、敵地 2AW スクエアに乗り込んで、千葉県千葉市にありますね、はい、この 2AW スクエア、はい、こちらで、はい、全面対抗戦を行います。はい、うん、じゃあここでですね、対戦カードなんかもさらっといっちゃいましょうかね。さらっと、はい、全面対抗戦フリーダムズ対、2AW 全面対抗戦、大会タイトルはその名も VS、はい、対抗戦ですね。10月25日日曜日、千葉県の 2AW スクエア大会、13時半会場、14時試合開始、昼の2時から始まります。はい、第1試合、スムユーヤドラゴンリブレグ対カジトマトチチャリート正気って言うんですかね。はいはい、これジュニア的なやつですかね。そうですね、はい、平田さんもどんどん感想をくださいよ。はい、はい、続きまして第2試合、はい、シングルマッチ源太郎対浅川柊。おお、これは見たい。ここで源太郎さんですよ。なるほど。はい、これね、源太郎さん相手にね、浅川修はちゃんとやりたいことできますかね。浅川修って元ゴー浅川。なるほど。もう源太郎さん完封しちゃうんじゃないですか、これ。いやー、結構ね、2人の遺恨っていうのも僕
全くわからないですけど。あ、でも、はい、でもなんとなくね、なんとなくあるよね。ゲンさんがちょっと敵視してる、はい、認めてない的な感じはあったよね。勝手にね、はい、ね、はあるかもしれないんで、うん、これそういう意味で楽しみだね。第2試合大注目ですね、はい、はい、第3試合、はい、マンモス佐々木ビオレントジャック組対タンク長いリッキー富士。あら、今日やったタンク長いが出るじゃないですか、はい、出ますね。どうですか、マンモスジャックですよ。マンモスジャック相手にタンク長いは通用しますか。いや、ちょっとマンモスさん相手にはちょっと通用しないと思います。お、じゃあマンモスジャック楽勝。楽勝だと思いますね。リッキーさんもいるんだよ。リッキーさんいますけど。おーいえー、はい、あんま知らないの。知ってますけど、ね、今日49ベイベーって勝ってたけど、はい、あ、今日、あ、そっか、今日勝ってました。今日会ったよ、はい、うん、今日会いました。今日会ったよ。おっちゃんやったやろ、うん、まあそうですね、うん、おお、おっちゃん言うね、いいね、その辛口トークいいね。おっちゃんやで、はい、じゃあ第4試合、はい、かな、1、2、3、はい、第4試合、杉浦徹、香取貴寛対お吉田綾人、若松大樹です。大樹ね。大樹です。はい。変わった名前してますな。の、うん、カレーパンマンみたいな。聞いたことない。カレーパンマンみたいなコスチューム着てる。黄色いハーフパンツで肌黒いから、はい、カレーパンマンみたいな。今日、うん、今日あのメインはどっち勝ったの？メインはですね、吉田選手が勝ちましたね。吉田綾人が勝って、じゃあ防衛ってこと？防衛ですね。あ、じゃあ杉浦徹と吉田綾人がチャンピオン同士ってことだ。そう、なるほど。トップ同士で。両団体のチャンピオン同士、さらに。今日対戦した香取と若松、ね、それぞれのまあ若手同士、はい、これはチャンピオンと若手がミックスされたいいカードじゃないですか。これいかがですか、香取。まあ負けないですよね。負ける気はないです。まあ負けないよね。ま、ちょっと今日本当に若松大樹って、うん、こいつに、うん、あ、まあ、この人から取られたわけではないんですけど、うん、試合終わってリングから降りて帰ろうとした時に、うん、見てました、ダムズの旗を自分に投げつけたんですよ。うわ、リングの上から。でもカメラマンとか踏んでたらしいけど、それはね、タオル、タオル、当たるか、青いタオル、ダメですよ、タオルです、それは。旗はちゃんと置いときました。タオルは踏まれてたけど、旗はね、コーナーにかけて、はい、投げつけられたの、あら、それはちょっと無礼だな。さすがにちょっとカチンときて、うん、ちょっとこれまでにないぐらいちょっとイラってしたんで、ちょっと次回の試合ではマジで潰そうかなって思いますね。なる、期待だね。潰すかなって、うん、怒っちゃうかなって、うん、はい、意気込みが素晴らしい。怒っちゃうかな。それとカトリ節だね。カトリ節元かなって言って本当に。は？ごめん、なんですかそれ。あ、え、本当ですか？いや、その子は知ってるけど。あ、挨拶であるんですよ、そういうの。へえ、それ茨城かどこか。全然違う。なんなら栃木だから。あ、そうです。うん、あの一番北関東で言っちゃダメなやつよね。栃木と茨城間違うね。そうなんですよ。なるほど。あくまで出身が茨城なだけですから自分は。うん、出身そうなの？出身茨城です。あ、それ知らんかった。本当ですか？うん、はい、次まで第5試合を来ました。葛西潤、吹本健二、カムイ組対アンチェインじゃないですか、本田歩夢、滝沢大志、ザ・アンドリュー・キング・タクマ。誰だよ。今日見ましたよ。誰や、ザ・アンドリュー・キング・タクマ。誰ですか、すごかった、そういうの流行ってるんですか、そういうなんかキングダム的な。いや、王様だよ、王様です、王様、流行ってるんですか今の、はい、すごかったよな、すごいの、王様でした、気をつけた方がいいよ、マジ。お月の人とかおるの、月いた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 、この本田歩夢リングサイドにいます。やばいです。いや、でもチャンゴとかもちょろちょろしたもんな。ちょろちょろしてましたね。やばいですね。いろいろあってこうなっちゃったみたいな。いろいろあったの、うん、アンドリュー・キングダム対アンチェインのことですね。はい、はい、まあそうですね、あんまり対抗戦とか気にせずにいつも通りのうちのスタイルでね、お、対戦攻撃、うん、試合してやろうかなと思ってるんで、あんまり関係ないですね。関係ない30分、はい、すみません。あの、言ってね、アンチェインキングダム、何かなと、アンチェインキングダムでしたっけ。はい、はい、アンチェインキングダムの、アンチェインキングダム何ですかそれ。あの、ちゃんと王様葛西潤をね、ダブルケンジーズでちょっとちゃんとサポートしないと。はい、はい、いや、でもその王様が出るまでもなく、はい、私とケンジで、ケンジで、はい、私とケンジでも言っちゃってますね、はいはい、一緒です。その誰か知らんけども、はい、はい、やってくれちゃうわけですね。やっちゃっちゃいますよ。はい、ぜひ、じゃあそこでもじゃあ期待しましょう。はい、アンチェイン対アンドリュー・キングダムですね。
はい、じゃあ続きまして名イベント、お、はい、ついに来ました、佐々木隆、正岡大輔、平田智也組対真下健吾、花見達也、豊島邦夫組。はい、いかがですか平田さん。はい、名イベントですよ。いいですか。拍手ありがとうございます。はい、名イベント、はい、いかがですか。そうですね、今日、今日この真下、あ、今日戦ってないか。真下選手と花見選手は今日負けてたんです。タッグのベルト巻いてたんですけど、あ、アンドリューキングダムにベルト取られてたね。ベルト取られてたんで。なるほど、まあ僕の方が勢いあるぞっていうところで、はい、見せつけないとね。見せつけないと。花見くんはキャリア的には近いのかな。近、そうですね、近いですね。年は、年も、年はどうなんですか。結構行ってるからな。僕意外と結構行ってる。いくつだったっけ。26ですね。あ、26もなったんだっけ。はい、ちょっと意外に前半じゃないからな、はい、後半なんで。そうか、まあ、でもなんならね、この豊島邦夫がね、かなり癖もんだから、ね、ああ、そうですね、これまた気をつけないと、はい、キャリア長い、まあ、大癖ですね。うん、まあでもね、あの自分と正岡と平田、このトリオで、しっかりこの対抗戦のメインをしっかり飾って、まあ、がっちりもう全勝で終わろう、まあ、今日負けてるからね君たち。そうです ね、負けてるから、この日でちょっとねリベンジしましょう。10月25日の日曜日、2AW スクエア大会、あの最前列スーパーシートはね、本当に本当残りわずかです、はい、多分2枚とかじゃないかと、確か残り、うん、で、あと指定席もあともう多分20枚30枚あったかどうかぐらいですね、はい、なので、まあ、あのコロナのあれで、あの座席数も限定されてますので、うん、あともう本当に20席ぐらいかな残り、なので、ぜひお早めにお買い求めください。あのフリーダムズの公式ホームページのチケット予約フォーム、または、チケットピアで販売しておりますので、はい、そちらからお買い求めください。お願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、そしてもう一つですね、すぐその4日後、10月29日にフリーダムズ新規模ファーストリング大会もあるんですが、はい、これですね、まだどこにも出していない最新ニュースとしまして、はい、なんとシュープロモバイルにすら、そしてファイティング TV サムライですら知らない、はい、はい、この 10.29 新規模大会の対戦カードを、はい、鳥越あずり FM で発表したいと思います。おー、すごい、これすごくないですか。これすごくないですか。すごくないですか。このプロレスマスコミですら知らないことを今ここで発表するんですね。カメラに、カメラじゃなくて、あのそのスタッフの、スタッフの皆様に。あ、そうなんです、ね、スタッフの皆様に。これすごくないですか。ありがとうございます。すごいすごい、はい、すごい。もうなんならね、あのこいつらも知らないから。そうなんです、はい、そのね、あ、ちょっと初めて聞きますね。生のリアクションも皆さん楽しんでください。なるほど、はい、もうね、鳥越あずり FM はやっぱ生なんで、ちょっと面白いから、いろんなことでね、これから仕掛けていこうと思います。はい、はい、10.29、フリーダムズ新木場ファーストリング大会、はい、では試合順でいきましょうかね。第1試合、タグマッチ、バラモン州バラモン K 組対ケンゴ、食いしん坊仮面。おれ、おー、クイさん、クイさんが意外だね。クイさんあんまり出たことないですよね。そうね、去年ね、あの本当なんとかとか何巻で、あの源太郎対菊太郎っていうカードがあって、あ、で菊さんが飛行機がギリ間に合わないってなって、はい、でなんなら当日オファーで、あのクイさんが出たってことがあって。なるほど、ありましたね。当日オファーとかでありえないですよ。当日早朝のオファーでしたっけ。朝ね5時ぐらいに、あのだアメリカでいう昼間だったのかな、はい、で日本でいう早朝5時に、多分キクさんから俺多分無理だわ、はい、間に合わんわって連絡が来て、はい、でその時点で、いや、あいつジジイだから起きんの早いから今すぐ LINE してみっつって LINE したら、もうほんと秒で帰ってきて出れますっつってっていうことがあったんで、すごいですね。まあそれもあってね、そこからのクイさん全然呼べてなかったんで、はい、はい、これを機にあの呼んでみようかなと。バラモン兄弟と食いしん坊仮面のなんかこう、はい、融合するのか噛み合わないのかが、そうですね、豪華なのかそうじゃないのかよくわからないような、うん、第一試合ちょっと楽しみですね。めちゃくちゃ楽しみですね。何が起こるかちょっとわからないという意味ではね、面白いか、ね、そうですよね、はい、そう、ダム、あ、そう、大会名がダムズフェス2020なんで、はい、ちょっとダムズフェスらしい楽しいカードになるかなと思います。これの、ね、はい、さあ第2試合いきます、はい、第2試合は
シングルマッチ、うん、源太郎対 X。 はい、はい、X、 はい、はい、あ、拍手が小さい、はい、あ、 ありがとうございます。源太郎が、はい、源太郎、源太郎だから拍手が小さいんじゃないでしょ。いや、知らないよ俺。源太郎が、源太郎に言われてもそれは分かんないけども、まあでもこれは X なんですよ、はい、あら、ちょっとね、これは決定してないのか。はい、いや、僕の中では決まってます。あ、僕の中では決まってるんですけど、はい、ちょっともったいぶってるだけです。なるほど。あ、じゃあもう、当日、はい、当日の楽しみですね、はい、気になりますね。当日曲が鳴って、おおみたいな。毎年ね、源さんダムズフェスではね、名勝負を。そうね、あの、迷う方の名勝負だろ。いやいや、ロッキー川村さんとか。あれはいい試合だったね。今の ランボー川村さんですか、今は。あ、そうなの。はい、そうです。あのボクシングのロッキー川村さんとかと、はい、結構いいね、試合やったね、記憶に残るような試合してるんで、うん、今日一種格闘技戦とかやってたもんね。はい、うん、今回も楽しみな、はい、まあ、それも含めね、うん、ダムズフェスは必ず何かが起きるんで、しかも源太郎の相手に限って必ず何かが起きるんで、はい、その辺をちょっと楽しみに当日を待っていただけたらと思います。楽しみですね、はい、はい、では第3試合、はい、はい、第3試合、マンモス明恵ビオレントジャック組対正宗香取孝弘。おお、正宗さん、はい、ただね、さっきも話題に上がったんだけど、正宗と仲悪いの。いや、悪いですよね。なんで仲悪いの、嫌われてんの。わかんないです、会場では話したことあんまないんで。ああ、仲悪いね。チラチラって話してる、うん、SNS の方が話したことあるんで、ツイッターで。すっげえ今風じゃんそれ。いや、全然 あったら喋らないけど、 SNS で会話をする今時系、ね、今時の子だね。倦怠期さすが。それちょっとよろしくない。倦怠期の夫婦。え、吹本家そうなんですか。いや、私たちは、いや、でも携帯もあんま触ってないんで。ああ、大丈夫ですか。子供のことで結構精一杯なんで。ああ、喧嘩あんまり、二人ともちっちゃいからね。そうなんですよね、っていうか、はい、はい、何でしたっけ。そうだ、正宗さんですよね。正宗さんですよね。じゃあ、正宗さん、相手が、相手やん。あ、相手は、相手は、そうですよね。相手もめちゃくちゃ嬉しいんですよ。まあ、なんでこのカードを組んだかってね、はい、つい、あの、この間、マンモスとシングルをやって、試合開始早々、レフェリーストップで、そのまま、病院行ったじゃないですか。まあ、覚えてないかもしれないけど。そんなことありましたっけ。ないです。いや、ありました、ありました。はい、なんなら僕、迎えに行ったじゃないですか、病院にね。来ていただきました。はい、なんなら、吹本さんも行ったね。来てくださいました。平田は来なかったね。嫌い。平田さん嫌い。吉田和則さん来たもんね。お前らが倒れるとこうセコンド業務が大変になるからやめてくれ。申し訳ないです、すいません。言っとくよ、あのあとお前を見送った後に俺茅ヶ崎まで帰ったから、家着いたら2時だからな。すいません。そこからお前事務所に積み下ろしとかするな。2時か。お家帰ったの3時だよ多分。そんなことはいいんです。そんなことは時間が、ちょっとマンモスさんにはちょっとまあ、借りがあるってわけではないですけど、うん、本当にちょっとこの間早く終わってしまったんで、うん、リベンジなのかわからないですけど、うん、しっかりここで試合して、うん、そうね、自分を見せつけたいなって思いますね、うん、でも試合をねすることに満足しちゃダメだよ。はい、もちろんです。ちゃんとね、向こうはチャンピオンだから、はい、ここであのちゃんと実績作ればまた次が見えてくるからね。まあ正宗とは仲が悪いとはいえ、ちゃんとあのチームワークしっかりやって、ちょっと本当全力で挑まないと。もちろんです、ね、画像崩せるの相手じゃないから。はい、それはもう期待をねした上でのマッチメイクだからね。チームワークはともかくせ、うん、あのしっかり爪痕を残していきたいと思います。 OK、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、では、どこまでいったっけな。はい、次はセミファイナルですかね。セミファイナル、はい、セミファイナル、タグマッチ、進む優也ドラゴンリブレ組対カブイ吹本賢治組。私知った。すげえ、こんなジュニアした中に、はい、ね、ダムズジュニア選手ばかりの中に囲まれたジャイアントキマラみたいな人が入ってビール大好きぽっちゃりおじさん。どうですか。あら、びっくりしましたね。はい、はい、いや、でも意気込みっていうか、まあ最近ちょっとリブレが調子乗ってるみたいなんで。あ、乗ってるね。はい、乗ってるんですよね。乗って、うん、なんかベルトだなんだ言ってたね。言ってるかもしれないですけどね。そんなまだ10年20年早いと。はい、22年目の3年目の私が、うん、言うと。はい、はい、あいつ3年目ぐらいでしょ。4年目ぐらいですか。4年目かな。でも実質ね、実の半分だからね。欠場が半分ぐらいあの脱臼で休んでるから。そうですね、長いです。まだキャラ2年ぐらい実質。はい、
ちょっとまだ早いということを、うん、見せつけてくれますか。見せつけたいと思います。はい、ちょっとください。嫌いな俺はあの人にニコプロでなんかディスられてたんですよね。気持ち悪いって気持ち悪いってそんなストレートなことあります？もうちょっとなんかあるじゃないですか。どうどうこうであんま好きじゃないんですよとか言えばいいじゃないですか。気持ち悪いって気持ち悪い生理的に受け付けないってやつかな。あでもまあリプレイの方が気持ち悪いけどな。もう、ね、みんなが思ってたけど誰も言わなかったこと言っちゃったな。いや言われたいいです、はいはい、それでじゃあ名イベント、はいはい、ここまでね第全4社読み上げた上で名イベントまだ結構出てない人出てない人いっぱいいますよ。いますね、はい、平田さんも呼ばれてないですね。そうですね、はい、名イベントは蛍光灯、あ、ごめんなさい、4対4蛍光灯デスイルミネーション、杉浦徹、佐々木隆、正岡大輔、平田智也組対葛西潤、藤田実、武田正史、山下里奈。おお、ね、拍手ないっすか。チェンジ、チェンジ、フリーダム対、おぉ、口で読めた。フリーダム対アンチェインですね。どうですか、平田さん。そうですね。4対4、蛍光灯デスイルミネーション。イルミネーションっていうのは、僕、やったことないんですよ。イルミネーション。イルミネーション。イルミネーションっていうのは。うん、イルミネーションって何なんですか、あの。初めてやるんで、ちょっと。何なんですか、イルミネーション。どんどん減っていくやつ、ね。どんどん減っていくやつ、ね。どんどん負けた糸が減っていくやつ。はい、やつ負けられないですね。負けられないですね。向こうはね、葛西、藤田実、武田正史、山下里奈、すごいみんな、くせ者ばっかりですけど、うん、平田さんはどこをマークしますか？どこをマーク、うん、どこをマークとかは特にないですけど、特にないですよ。あの山下選手がね、今、うん、やっぱりフリーダムズのデスマッチで注目されてると思うんで、うん、悔しい。悔しいんで、自分もね、うん、ちょっといるっていうところを、しっかりと見せていけないと思います。女子供に厳しいところを見せるんだよ。立ち悪いな。おこれはちょっとでもフリーダムズ軍対アンチェインだからちょっとチームとしては負けれないね。そうですね。吹本さんどっち応援するんですか。いやでもねこれね武田君と、うん、正岡の、うん、で今度の後楽園の、ああそうだそうだ、前哨戦でもあるんで、前哨戦ね、お前はあれだぞ、敵だけじゃないですよ、味方も。そうですね、敵なんで。味方も敵ですね、うん、はい、佐々木さんと仲良くして、チャンピオンもいるからね。チャンピオン君のところのチームは、はい、全部言ってくれたことにはいはい言ってるだけじゃないですか。います、いますここに。しっかりしろよ、はい、敵だらけだからね、うん、そうそうね、イルミネーションってことは自分がね、ま、チームが勝ったとしても自分が速攻負けていなくなった上で勝たれちゃったら自分の存在感一つも残せないから、ね、ギャラは一緒だけどお前それではダメだぞ。はい、頑張ります、うん、よし、じゃあそこはでもチームだけどライバルだからな。そうです、はい、はい、はい、まあ、今回ですね、ダムズフェス2020、あの、はい、プロデューサー杉浦徹からメッセージが届いております。お、今年はそれぞれのベルト争いも混沌としていて、あまり例年のようなフェス感は出せないかもしれませんが、今まさに繰り広げられているフリーダムズのリアルな戦いをしっかり見てほしいと思いますとのことですね。しっかりしてますね、はい、で、あいつもお前が言うな、なんで上から、ね、しっかりしてる、はい、もう 9歳ぐらい下だろ、なんかちょけてるイメージがあるんで。ちょけてるって何？ちょけてる、栃木弁。え、そうですよね、ちょけてるって何？ちょけてるって言いません？ふざけてるとか、うん、関西弁じゃないのそれは。あ、そう、関西弁なんですか？分かる、聞いたことない、東北じゃないな、東北ではない、あんな田舎で一番。おい言っちゃダメです。岩手県一ノ関市ピンポイントだな、おい、一ノ関でも聞いてるかもしれないだろ、お前やめとけ。さあそれではですね、まあ今カードのとかもねずらずら読み上げてしまって、もう気がつけば5分、残り5分。あら早いですね。早いですね、あっという間でしたね。はい、まだ言いたいことが、はい、いっぱいありましたけどね、たくさんありますけど、はい、はい、じゃあまあぼちぼちねエンディングみたいに差し掛からないといけないんで、じゃあ最後にじゃあ、まあ、今日の感想とね、あと残り2ヶ月半で2020年まだありますけど、はい、まあ、2020年中に頑張りたいこと、そして来年の抱負などをですね、今日ねご覧になって皆さんに聞いていただいて、第1回目の放送終わろうかなと思います。はい、はい、では吹間さんからいきましょうか。あ、はい、そうですね、今日初めて、うん、はい、フリーダムズの冠番組である、うん、ね、何でしたっけタイトルが、ファイトフォーユーフリーダム、ファイトフォーユーフリーダムに
出演させていただきましたけども、はい、本当はね、はい、本当にこう楽しい時間は早いなと、あっという間、はい、もう45分が経過と、ね、早かったね。そうですね、もっと話したいこと、たくさんあったんですよね、ね、あのアメリカ大統領選挙の行方とか、はい、ね、じっくりと、はい、ね、あと日本学術問題ですかね、学術会議問題、あの平田が一番得意なやつなんですかね、そうですね、得意分野だ、はい、あとはそうですね、混沌としてきましたけども、セリーグの首位争いとかいろいろお話したかったんですよ。争ってねえけどね、全然好きですね、全然争ってねえけど、はい、いろいろ話したかったんですけども、うん、でこれはまた次の機会ということで、はいはい、そろそろ抱負みたいでいいですか、はい、そうですね、今年も残すところあと2ヶ月半ぐらいですけども、はい、怪我なくね、怪我が多いですから ね、 多いね、一の団体は、うん、はい、怪我なく、はいはい、1年また乗り越えていこうかなと思います、はい、よろしくお願いします、はい、ありがとうございます。はい、じゃあ香取君、はい、はいはい、なんでですか今日の感想、今日の、まあ自分本当に生放送でこうやってモニターがあってラジオに出演するっていうのが初めてでして、なるほど、うん、すごい緊張してたんですけど、うん、話してるとちょっと本当あの話が楽しくて、うんうん、緊張よりもやっぱ楽しいが勝っちゃったんで、時間が本当あっという間でしたね。また来てね、はい、ぜひお願いします。お前もや終電がきっちりやっちゃって、終電8時とかやろ家めっちゃ遠いらしい、5時間とかかかりますからね、うん、嘘です、すいません、はい、まあ、ギリギリ間に合うんですけど時間は、はい、このような、ね、機会に呼んでいただいて本当ありがとうございます、うん、本当ありがとうございました、うん、で抱負としましては、うん、まあ、いろんな団体さんに出てイーグルプロレスっていう名前を売るっていうのも、まあ、自分の一つの役目だと思ってたんですけど、うん、今回の、まあ、一番の目標としてはこのダムズさんで出て、うん、まあ、名前を売るというよりはしっかりそのベルト戦線に入りたいなぐらいの爪痕を残せるぐらいに勢いをしっかり乗せて、はいはい、香取貴博っていう存在を見せつけられるようにしたいなって思います。はい、素晴らしい、はい、おかしい。じゃあ最後平田さん、はい、はい、平田さんどうぞ。はい、まあちょっとラジオ、ちょっと僕はあんまりちょっと喋りがね、ちょっとなかなかちょっとうまくいかなかった。ラジオ好きじゃない。ラジオは好きなんですけど、聞く方が好きで、ちょっと喋りの方はちょっとなかなか、ね、今日はうまくいかなかったと思うんですけど、はい、抱負はあと2ヶ月なんで、うん、まあ、そこでしっかり結果残して来年は、うん、まあ、ベルト先生に絡んでいきたいと思います。KFC のベルトに、はい、お期待したいですね。これは素晴らしい。はい、じゃあ今日はですね、MC 佐々木隆、そしてサブ MC 吹本健二、はい、そして、平田智也、香取貴博の2人をゲストにお招きして、第1回目の、放送を、お送りいたしました、来週第2回の、ね、放送、来週は23日金曜日ですね。こちらのゲストをここで発表したいと思います。あら、はい、来週のゲストは現キングオブフリーダムワールドチャンピオンシップ王者杉浦徹選手をゲストに招いてお送りいたしますので、はい、来週も皆さんお楽しみにお待ちください。お願いします。はい、はい、では、この辺でもうあれですかね、お時間ですかね、はい、はい、ではぴったりですね。はい、じゃあこれで、ね、また今日も皆さん3人ともありがとうございました。ありがとうございました。見てくださった皆さんもありがとうございました。ありがとうございました。ではまた来週もですね、このファイトフォーユアフリーダム金曜夜10時に皆様お会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。